本日も見える旅ご視聴いただきありがとうございます。本日もですね、近鉄の名古屋線に乗車していきたいと思います。長島駅からねスタートしていきたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。ではですね、四日市行きの準急に乗車していきたいと思います。まずね、到着しました駅は増尾駅です。出入り口はですね、増尾駅は一箇所になりまして、こちらがね駅舎の正面になります。駅前はですね、こんな感じでロータリーになっています。駅舎ですね、遠目から見るとこんな感じです。ただいまね JR 東海の車両も、ね、見えています。駅構造はですね、島式の一面二線構造で、四日市方面側にはね外側に通過線があります。で、準急の停車駅になります。それではね、続いての駅に参ります。またね四日市行き準急に乗車していきます。で、この区間の準急っていうのはですね、もう各駅に停車するね区間となっています。続いて到着しました駅は伊勢朝日駅です。ちょうどね名古屋駅の急行が通過していきます。で、駅構造はですね、2面2線の相対式ホームで、準急の停車駅となります。こちらただいま撮影していますのが四日市方面側の駅舎になります。伊勢朝日駅はですね、構内踏切がないので改札に入る際はね、注意が必要です。ご覧のように四日市方面側にはね送迎車用の停車スペースもあります。で、こちらがですね反対側ですね、名古屋方面側の駅舎と改札口になります。それでは続いて参ります。津新町行きの普通電車に乗車していきます。続いて到着しました駅は川越富佐原駅です。またまたね、ちょうど名古屋駅急行がね通過していきましたね。駅構造はですね、2面4線の対比可能駅で、準急の停車駅となります。で、こちらがですね、川越富佐原駅の、西口になります。こちらのね川越富佐原駅は以前はですね富佐原駅となっていましたが、2009年にね川越富佐原駅に改称されました。で、こちらがね橋上駅舎部分の自由通路になります。改札の正面になります。で、こちら側がですね東口になります。こちらのね東口の前にはですね飲食店もねありました。ホーム戻ってきました。4番乗り場にねちょうど6両編成のね急行用の車両がね回送で止まっているんですけど、あんな感じでね5両の有効帳なんでね1両はみ出た状態となっています。ちょうどですね松阪駅のね急行が通過していきます。名古屋線のね急行っていうのはねこの5200系がねかなり充当されていてね、
快適にね移動できるね素晴らしい路線なんですよね。それではね続いての駅に参りたいと思います。四日市行きの準急に乗車していきます。到着しました駅は富田駅です。駅構造はですね2面3線で、近鉄は急行の停車駅となります。近鉄がね中央のこの2線を使用し、三岐鉄道がね一番奥の線路を使用します。こちらがですね東出口の改札正面になります。この出入り口はですね近鉄の管轄となります。それではですね反対側の出入り口もね見に行ってみましょう。こちらがですね西出口の駅舎になります。でこちらの西口はですね三岐鉄道が管轄しています。でですね駅の近くにはですね四日市高校もあります。ホームに戻ってきまして一番左ですね三岐鉄道の電車が止まっています。でこちらが名古屋方面になりまして、向かい側が四日市方面となります。それではね続いての駅に向かいたいと思います。四日市行きの準急に乗車します。到着しました駅は霞ヶ浦駅です。駅構造はですね2面2線の相対式ホームで、準急の停車駅です。こちら駅前になります。駅前はですね、このようにね駐車場があります。でこちらですね満車になっているんですよね。結構皆さん止められるんでしょうかね。でこちらがですね正面の駅舎になります。それでは続いてまいります。津新町行き普通電車に乗車します。続いて到着しました駅は芥川駅です。で駅構造はですね2面2線構造で、準急の停車駅です。ご覧のようにですね以前はですねこの芥川駅は2面4線で退避可能駅だったんですけども、左側ですね、このように枕木は残っているんですけどね線路は剥がされています。改札口を出ましてね出入り口にやってきました。こちらがですね芥川駅の正面駅舎になります。こちらのですね以前退避線があったスペースにはですね、現在はですねご覧のように、こちらですねエレベーターが設置されています。それでは続いてまいります。四日市行き準急に乗車していきます。続いて到着しました駅は河原町駅です。
駅構造はですね、2面2線の相対式ホームの高架駅で、準急の停車駅です。この河原町駅、高架化されたのはね、結構最近なんでね、駅はかなり綺麗ですね。こちらがですね、正面の改札口になります。で、ご覧のように駅前にはロータリーがあります。で、駅舎はですね、こんな感じですね。こちらがですね、改札内のコンコースになります。それでは続いて参ります。またまた四日市行き準急に乗車していきます。列車はですね、高架線を進みまして、四日市のね、中心部の街中にね、入ってきました。まもなくですね、四日市駅に到着となります。到着しました駅は三重県最大のターミナル駅で、最大の利用者を誇ります四日市駅です。乗車してきました四日市行きの準急はですね、そのまま津新町行きの普通電車に変わるようです。2番乗り場からですね、宇治山田行きの急行が出発していきます。1番乗り場のね、津新町行きの普通電車とこの駅で緩急接続をします。こちらですね、名古屋方面側になります。駅はですね、3面6線の高架駅で、高特急以外のね、すべての列車が停車します。火の鳥1本とね、島風は停車します。こちらですね、伊勢中川方面のホーム先端になります。一番奥ですね、こちらが湯野山線ホーム、そして中央ですね、こちらが名古屋方面、そして現在撮影しているホームが伊勢中川方面となります。ホームからですね、四日市の街並みをね、ご覧のように眺められます。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。本日の動画は以上となります。引き続きね、名古屋線乗車していきますので、よろしければチャンネル登録お願いいたします。